皆様こんにちは。スイフトスポーツが納車されて今で2年と4ヶ月。2年も乗っているとドアノブのところにこんな風に細かい傷が大量につきます。結構傷がつかないように気をつけて乗っていてもこれぐらいの傷はついてしまいます。なので今回はそういった傷を物理的に防ぐパーツを買いました。まさかのスズキ純正部品なんですが、日本のスズキでは売ってません。日本のスズキで買えるのはパンフレットに載っているこのタイプ。純正ではなく社外パーツならモンスタースポーツからも同じようなドアノブ保護パーツが売られています。見た感じ純正とよく似てますよね。ドアノブの内側だけを保護する感じですね。概要欄にリンクを貼っておきますので、気になった方は見てみてください。お察しの通り、タイのスズキ純正部品です。なので先ほどお見せしたように説明書はタイ語と英語のみ。僕はタイ語は一切わかりませんが、英語は過去に TOEIC915 点、アメリカとカナダに留学した経験を生かして全て私が日本語訳するのでご安心ください。パーツ自体は ABS 樹脂でできています。見た目はカーボンで手触りはスベスベな感じ。スイフトの立体的なロゴ入り。取り付けは裏面にある両面テープで固定。まずは取り付け位置を確認します。確認できたらシリコンオフで脱脂していきます。こういう両面テープで取り付けるタイプは接着面をきちんと脱脂するのが大事です。これを怠ると接着が弱くなって剥がれる可能性が上がるので、全力でシリコンオフで拭いてください。反対側も同じように脱脂します。両サイドともシリコンオフで脱脂できたら、付属の 3M の液体の接着剤を塗ります。正直言いますと、僕はこの 3M の付属してきたやつをシリコンオフみたいな掃除するやつだと勘違いして素手で普通に触って塗ってしまい、なんか手がベタベタするなと思ってスマホでこのアドヘッションプロモーターという単語を調べたら、まさかの接着促進剤だったと素手で触ってから気づきましたので、もしこの動画を見て自分でパーツを取り付ける方は手袋とかピンセットとかで接着剤に素手で触らないようにして塗るといいと思います。お湯で洗えば落ちるんですが結構ベタベタしますので、ぜひ気をつけてください。3M の接着剤をパーツ取り付け位置に塗ったら5分間放置します。5分経ったらいよいよパーツの取り付けです。パーツ裏側の両面テープの紙をすべて剥ぎ取ってから取り付けます。
パーツのはめ込み方はドアノブを引いてそのできた隙間から入れ込むスタイル。ただ接着剤が結構強いので一発でベストな位置に貼り付けてください。変なところに貼って一度剥がしてもう一回貼り直すことはできないと思ってください。それぐらい強い接着剤です。まあ正直はまるようにしかなっていないので、ある程度の位置で貼り付ければ綺麗に貼り付けることができます。思ってるよりも簡単です。貼り付けできたら1分ぐらい強めに押し付けて完全に固定されるまで押します。反対側も同じように貼り付けて完了。貼り付けた後の24時間はあまり車を動かさないようにして、また雨に濡らさないようにしてください。取り付けてみた感想ですが、見た目がかなり良くなりましたね。日本で売ってる純正のタイプだとドアノブの内側へこんだところだけカバーするので、あまり自己主張が強くないんですね。今回の対純正だとドアノブの中だけではなく外側にもはみ出してきて、さらにスイフトのロゴまでついてくるスタイルなので離れて見ても目立ちますし、スイスポは2塗装樹脂とか窓枠とかが黒色なのでワンポイントで黒色を入れるとおしゃれになると思います。見た目も良くなりますし、細かい傷も物理的に防げるようになるので、見た目と機能性を兼ね備えたなかなかいいパーツだと思います。 Amazon で8000円ぐらいなので、ぜひ気になった方は概要欄にリンクがありますので、どんなものか見てみてください。僕のチャンネルでは主に Swift スポーツのカスタム、DIY パーツ取り付け、旅行動画といろいろと週1で公開していますので、今回の動画が参考になったよと思っていただけましたら、ぜひチャンネル登録と高評価をよろしくお願いいたします。それではまた次の動画で。ありがとうございました。